おごめご様。おごめご様というのがいる、と、いとこから聞いた。何でも小学校に出るらしい。その小学校には僕も通っていたんだけど、校舎が旧館と新館に分かれている。その二つの塔をつないでいる渡り廊下のそば、植え込みの陰に隠れるようにポコンとした岩が置いてあった。人かかいもある黒っぽくて丸っこい、何の変哲もない岩だ。僕がいた頃は墓石だという噂があって、誰も触ろうとはしなかった。六年生の誰それが肝試しでその岩を蹴っ飛ばしたが、交通事故にあって目が見えなくなったとか。昔、二階の渡り廊下から落ちた奴が、この石で頭を割ったとか。岩の下には子供が埋まっているとか、まことしやかに囁かれていたものだった。どうやらその岩が新たな変化を遂げたらしい。このゴールデンウィークにお茶工場をしている祖母を手伝うため、田舎に帰った時のこと。いとこが目を輝かせて内緒話をするように僕に話しかけてきた。兄ちゃん、おごめご様って知ってる？いや、知らない。何それ？すると、いとこはあからさまに落胆した顔をした。よく聞いてみると、学校におごめご様が出る。クラスでおごめご様はいい神様か悪い神様かで揉めたことがある。卒業生の兄ちゃんなら知ってるだろうと思った、ということらしい。おごめご様なんて知らなかったので、詳しく聞いてみると、どうやら僕たちが墓石だのなんだのと言っていた、あの岩のことらしい。おごめご様はね、いい神様なんだよ。おごめご様にちゃんとお願いすると、何でも叶えてくれるんだって。ゆきちゃんとたえちゃんが試したってさ。と、いとこは一生懸命言っている。あの恐ろしかった岩が、今じゃ子供たちの神様なのか。と、なんとなく懐かしいような気分になった。僕は、いとこに尋ねた。ちゃんとお願いするって、ちゃんとってどういうこと？あのね、おごめご様の前でね、呪文を唱えて、おごめご様の足と頭を撫でながらお願いを言うの。それでまた呪文を言って、叶ったら自分の髪の毛をおごめご様の後ろに一本置くんだよ。いとこはそう答えた。また随分とオカルティックなことだ。呪文というのは、まずはじめに、かまかまかま、おしまいに、こもこもこも、というのだそうだ。頭というのは岩のてっぺんで、足というのは岩の下の方。こりゃ、絶対、高学年のオカルトマニアか誰かが作ったな、と思いながら、ふと気になったことを聞いてみた。ゆきちゃんは、おごめご様はいい神様だと思ってんの？当たり前じゃん。お願い叶えてくれるんだよ。じゃあさ、悪い神様だっていう子たちは、なんで悪い神様だと思ったんだろうね。すると、いとこは思いっきり顔をしかめた。おごめご様がお化けだっていう子たちがいるんだよ。おごめご様が出たっていうの。どんなの？渡り廊下の隅っこにね、白い子供が仰向けに寝てるんだって。大の字に広がってて、頭だけこっち向いてて、それで、めごめご、おごおごって言うんだって。
だからおごめご様なんだって。そう言って、いとこのユキは、下手くそな絵を描いてくれたんだが、それがまた、何とも言えない不気味さだった。おごめご様は、頭をこちら、足を反対側に向けて寝転がっている。その頭がこう、くっと立てられているのだ。まるで、首だけでブリーチをしているみたいな感じ。ユキがまた言った。最近、おごめご様が出るからって、下の廊下は通んない子もいるんだよ。どうやら、このおごめご様は、いい神様にしろ、悪い神様にしろ、相当学校で流行っているようだった。その場は、祖母からお呼びがかかってお開きになったのだが、面白くなったのはその後だ。結局学生の気楽さで、平日も自主休校して、2日から6日までお茶の手伝いをして、明日は帰るかという5日の晩のことだった。いとこのユキはもう寝ており、ばあちゃんと父と母、僕で夕食後にのんびりと酒を飲みながら話していた。大体はお茶の話で、今年は3月から冷えた日が続いたから、いまいち葉っぱの出が悪かったとか、この辺ももうお茶を継ぐ人がいないから大変だとか、そんな愚痴を話していたんだが、そのうちふっと思い出して、おごめご様の話をしてみた。そういや、ユキの学校でさ、なんか変な神様が流行ってんだって。おごめご様とか言ってさ。すると、ばあちゃんがぎょっとした顔をした。それ、本当か？おごめご？らしいよ。よくわかんないけど、願いを叶えてくれるやら、お化けやら、諸説あるって。はぁ、あ、まさかユキは触っとらんだろうね。ばあちゃんは本当に驚いたような顔をしている。両親はきょとんとしていたので、僕は二人におごめご様の説明をした。すると、父が膝を叩いて言った。ああ、知ってるぞ、それ。俺の時は何だったかな。なんだか新館を建てる時、山を削ったら、山の中にあの石があって、邪魔だからって掘ってみたんだな。そしたら下から壺に消し積みだか骨だかが入ってたのが出てきて、こりゃなんだか曰くのあるもんだろうってことで、お祓いをして、岩をあそこに動かしたとかなんとか、そんなんじゃなかったかな。初耳だった。墓石というのもまんざらガセではなかったらしい。聞けば僕たちが噂をしていた2階から落っこちたやつというのは親父の4つ上の男子なのだという。窓のそばでふざけていて、身を乗り出しすぎて落ちたんだそうだ。確かにあの岩に頭をぶつけて危なかったが、亡くなってはいないという。父がばあちゃんに言った。ばあさんも知ってるのか、あれ。子供だけの噂だと思ってたわ。すると、ばあちゃんは呆れた顔をした。知ってるも何もあんた。ありゃ、S んとこのもんだ。S。ほら、じいさんのハトコが後取ってからすっかり潰れただろう。山ももう持ってられんくなったんだな。ちょうど学校を広げるっつうから県に売ったんだ。近所でも随分止めたが、聞きゃしない。ほいで、山潰して学校にして、すぐに、S んとこの家も焼けちまっただろうが。S というのはこの辺に多い名字で、今話題になっているのは
うちの裏手の方、山際のエスケだ。小さい頃からあまりいい噂を聞かない家だった。焼けたという割には立派な家に住んでいる。ばあちゃんが続けた。それでまあ、移す時も大変だったよ。わざわざよそから拝む人を連れてきてさ。だから触るなって言ったのにな。え、その山にあったのって、なんかまずいもんだったの？あまりにばあちゃんが嫌そうに言うので、思わず尋ねると、ばあちゃんは顔をしかめて言った。あれはさ、エスんとこで持ってたもんだで、なんでも子供の神様でな、よくたたるんだな。母ちゃんによく言われたよ。エスの山には入るなって。あれって、おごめご様って言ってたの？昔から。おごめごって言えば、男の子と女の子のことだな。うちらはなんて呼んでたかな。やっぱり、おご様とか、おごめ様とか言ってたな。エスと仲いい家ってなかなかないだろう。たたられるからだ。ここから先は、学校の増築を推進した地主の家の悪口や、山の値段が下がった話やらになった。以上で大体の話はおしまい。もともとは S の家の神様だったものが学校の中へ移って、しかも学校の階段になっているのが僕には面白く思えた。それにしても、親父の頃も僕の頃も、おごめご様なんて言わなかったのに、なんで今になってそんな名前が出てきたんだろう。神様の方は誰かの創作だとして、お化けの方のおごめご様って誰か見た人がいるんだろうか。っていうか、おごめご様って何なんだろう。謎は尽きないけど、とりあえずおしまいです。聞いてくれた方、ありがとうございます。